提出いたします。内閣提出、労働者派遣事業の適正な運営の確保及び派遣労働者の保護等に関する法律等の一部を改正する法律案、伊坂信彦君ほか5名提出、労働者の職務に応じた待遇の確保等のための施策の推進に関する法律案、未に両案を一括議題とし、委員長の報告を求め、その審議を進められることを望みまーす。立花慶一郎君の動議に賛成の諸君の起立を求めます。起立多数。よって日程は追加されました。